ですか？レイラです。今日は谷川俊太郎さんの詩を読んでいきたいと思います。道。その道は誰の道？そうして私たちは歩いていった。その道は木製の匂う道。夜、野良犬のこっそりかけてゆく道。昼、雑木林の風に鳴っている道。そうして私たちは歩いていった。その道は誰の道？乾いた砂ぼこりの白く続き、空はいつまでもその上にあった。その道は誰の道？誰でもが歩いて行くより他のない。その道は誰の道？春、黄色い蝶は舞い、冬、どこかで雪のどさっと落ちる道。いつも遠い山の中腹に街は光り、人声が風に乗って聞こえる道。その道は誰の道？通りゃんせ、太陽の輝いている道、星の降る道。通りゃんせ、誰の道でもない道。通りゃんせ。ご清聴いただきありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録、コメントお願いします。ではまた。レイラでした。